ばい、このマップで、お、殺したんじゃね、あ、殺したわ、ふー、やばい、許してラグ、戻ってる相手復活してる可能性あるかもな、ランイットバック、売るもんないし持って帰るか、銃、え、待って、え、あ、え、あ、あ、そうなんだ、え、知らなかった、っていうか、っていうかさ、え、知らなかったわ、で、これさ、薬品でさ、50超えた場合ってエリートなんだね。あ、いや、今俺30キロしかない、これ、ま、これで。え、そうだよね。今までならなかったよね、これって。え、いつ変更入ったんだろう、これ。え、これめっちゃ強くない？薬。やばすぎだろ、これ。やばい。これメルドにめっちゃ高騰するだろうな。メルは、ストレングスプラス10だから、その、あれだね、41に達してたら、え？あとなんだろう、使えそうな薬品。めっちゃありそうだけどな、これで評価変わる薬。あの、新しい薬品にさ、パーセプがめっちゃあるやつあるよね。効果時間がやっぱ短いと、いや、オブドル2は元から強いからいいんだけど、効果時間が短い薬は、まあ、微妙なんだよね、やっぱ。あの、新しいパーセプが上がりやすいやつで、パーセプエリートにするのもできるよな。そう、メルドリンはね、15分なのが、やばいんだよな。え、サーチとかがさ、上がる薬ってあるよね。え、アサルの早くなるってさ、は？もう戻されてる。俺のキル返して、ライトハウスの、え、薬でマックスになった場合もスキルはちゃんと上がる。俺結構メルドニン常用してるけど、それでも上がるから、あ、買い占められてる。メルドニン、ペルフォトランはまあ普通に出血直しとして強いじゃん。トリマドールは、あ、でも、え、この薬結構強いな、っていうか、スタミナリカバリー3か。SJ6 みたいな使い方できるんだね。初号機はこれ微妙だな。短すぎる、効果時間が。これは、回復するやつか。え、でもパーセプ30か。SJ12 もワンチャン可能性ありそうだな。オブツーはやっぱね、普通に強いからな、これ。まあでもこれはマジでランナー用の薬品だからな。マジで走れるようになる。SJ6 よりも走れるけど、さすがに戦闘できないから、これ。サイバーパンクになっちゃった、このゲーム。薬品ゲーだ、マジで。P2K じゃなくて P22。上がるスキルが別だ、のやつだったら良さそうだったのにな。あー、L1 そんな悪くなくない？ L1 さ、マジで帰る時だけに刺したらストレングス20で2分でしょ？悪くないと思うけどな、これ。簡易ミュールみたいな使い方できる気がする。L1 悪くないね。ストレングス30あったらエリートにできるから、これ簡易ミュールとして使えるね。ジェネリックミュール。うわ、アテンション30ってめっちゃでかいな。ちょっと待って。ちょっと買っとこ。ちょっとだけ買っとくわ。3BTG いいな。で、アナビアリはね、効果短いからきついじゃん。まあ、ETG チャージは元から強いでしょ。ジャグスティンは、あれでいいじゃん。フェルフォトランでいいじゃん。
まあ、SJ6 はスキル上がんないからね。 SJ1 いいやん。エンデュランスとストレングス20上がる。 SJ1 と L1 がジェネリックミュールだね、この2本が。俺さ、 3BTC 決めたらパーセーブエリートなんだけど、点出る範囲増加マジでいらな。アテンションもあと5で 3BTC でエリート化の範囲内だ。あれ、アテンションってダブルサーチ？アテンションがインスタント？これやばくない？これちょっと待って、ちょっと試すわ一回。これ最近変わったと思うけどな、シーズンの初めなかった気がするけどな。パーセフ60、アテンション60きた。あ、すごい、待って、発動してるわ今さ。なんかクリスマスツリーみたいな音した、漁るときに。ほら、やばすぎだこれマジで。マジか、これすごいな。これ薬中の時代やん。これってさ、一回開いたやつは判定ないんだな。これ前のシーズンの最後からあったの？俺知らなかったな、やってなかったし、さすがに。右上のサーチでキャンセル。無理じゃね？修正されたんじゃないこれ。まあでもデフォルトのサーチ速度がマジで速いから、発動率あんま高くないね。3割ぐらいか。普通のサーチがそもそも速い。ほら、そんなに発動しなくても問題ないわ。これやばいな。うめえ。この箱の中、ストレスレジスタンスエリートのバーサークモード。バーサークモードってさ、効果なんだっけ？モンスターカードを引き続けている間連続で攻撃、通常攻撃じゃない、近接のダメージ上がるんだっけ。火ダメで鎮痛、火ダメで自動鎮痛ってさ、強くね？ストレスレジスタンスって何で上がるんだよ。オブドル1で 20? P22 でもいけるね。でもこれはいい調整かもしんない。これは単純に面白くていい調整だと思うわ。そう、対人でそんなに効力を発揮する調整じゃないから、これってあさんのがクソ早くなったりしていいってだけだから。うわー、ダメージ食らうと発動すんだよね、バーサーカーモード。発
動しなくない？撃たれないとダメなのかな。あ、結構瀕死になんないとダメなの。閉めろ。おった。来たー、バーサーカーモード。俺ゴミじゃね？クソスキル持つねー。これバイタリティとヘルスってなんだっけ、効果エリート。自動止血とダメージ吸収。ダメージ吸収ってなんだよ。だ、高くなる薬品、ネルと 3BTG が一番やばいね。この二つが、で、メルドニンより 3BTG の方がやばいかも。アテンションがガチで上がるから、まあ、でも、アテンションが今16以上の人、てか21以上の人ってそんないないか。俺でも16だから、まだちょっと、あれか。SG1 と L1 は、マジで安価な、安価なミュールとして使えてめっちゃいいね。正直これ。まあ30超えたら SG1 でストレングスエリートできるから、結構そんなにきつくないでしょ。これだったら。31だったら、意外と到達してる人多い気がする。うわ、3BTC、夢あるなぁ。アテンションプラス30か。え、しかもこれ効果時間長いのめっちゃいいわ。240秒か。で、ドロワーの方がいいのかな。いや、内容量が多くて、漁れる箱の多いところの方が効果ある、と思うんだよね。ドロワーは言うても、発動率、エリートの発動率がそんなに高くないから、意外と時間かかっちゃうね。インスタントサーチも、その発動しなかった時に絶対、その最初1秒ぐらい変わらないディレイみたいなのがあるから、武器ボックスとかがうまいと思う。武器ボックス今、内容量多いし、中身も結構うまいから、武器とか、四角い箱？武器とか防具とかの箱。あの辺がね、うまいと思うわ。やばい。これ面白いな。うわぁ、スキル上げてー。